人の化学骨は上顎骨と体になっている骨であり、頭蓋の顔面骨の中で一番大きく強い骨である。下顎の歯を釘食する。水平の有事状状に曲がっている化学体とその両端に垂直につく二つの下顎枝からなる。化学体は低鉄のように曲がっている。化学骨の外側面は発生の初期に二つの骨が結合したことによって生じる。 弱い粒気がある。この粒気は、下で分かれ、三角形の音外隆起粒気を取り囲む。ちょうど摂子の下の部分にある、結合の横には、くぼみがあり、これを、摂子下といい、音外筋や、後輪筋の一部の騎士となる。両側の化学、第二小球子の下、化学体の上下の中間に、音外動脈、音外静脈、音外神経が出る、音外孔がある。 両側の音外結節から後、髪型へ弱い隆起が走る。これを斜線といい、下唇化星筋や広角化星筋の騎士となる。その下部は後継筋の騎士となる。内側面は左右に凹面である。結合の下部近くに一組の左右に並んだ棘があり、これを音外合絶筋棘といい、音外絶筋の騎士となる。 このすぐ下に二組目の棘があり、これをお都会舌骨筋棘と言い,い、お都会舌骨筋の騎士となる。ただし、お都会舌骨筋棘は、成虫にできる流線や痕跡であることが多く、お都会舌筋棘も融合していたり、存在せず、素面となっていたりすることもある。お都会舌筋棘の上の成虫に、穴や溝が存在することがある。これらは、骨が結合したラインを示す。 おとがい舌骨筋トゲの下の正中線の両側は顎、二腹筋前腹のために、楕円形の下がある。これを二腹筋下という。両側の融合部下部から後、髪型へ伸びているのは顎舌骨筋線で、顎舌骨筋の基士となっている。顎舌骨筋線の後部の部分は、四層円の近くで、上陰頭収縮筋の一部の基士となっており、翼特化学方線へと続く。 顎舌骨筋線全部の髪型には滑らかな三角形の区画があり、これを舌下線下といい、そこに舌下線が入り、後部の下方には楕円形の顎下線下があり、額下線が入る。上部の思想隆起では葉を入れるための大きな穴が開いている。穴の数は16で、深さや大きさは入る葉のサイズによって異なっている。 両側の化学第一大球子のある付近の思想流域には胸筋が起死する。下縁は丸みを帯びており、上縁より長く、正面は後方よりも厚い。化学体と下あご枝の連結部の下部に外側の顎動脈のための浅い溝があることもある。化学体の下辺はおよそ20から30度傾斜している。MPA の平均的な角度は人種によって異なる。 下顎枝は四辺型で、二つの突起を持つ。外側面の表面は水平で、下部で傾斜した流線が確認できる。そのほぼ全面が、黄筋の停止である。内側面では、その中央に、下脂肪動脈、下脂肪状脈、下脂肪神経の入り口である、化学光がある。化学光の周囲は凸凹しており、その正面の顕著な流気は、下顎こじたといい。 超科学人体がつく。そしてその後、下方には顎舌骨筋神経口が全、下方へ向けて走り、そこを、顎舌骨筋動脈や、顎を舌骨筋神経が走る。この溝の後ろは、内側翼突菌が停止するための素面となっている。科学館は、下顎枝内を全下方に、科学体を平行に走行し、思想の下で小さな管を出して、思想と交通している。 摂氏のところまで到着すると、2本の摂氏との交通のために2本の管を残して、音外交と交通するために戻っていく。骨の後ろに、3では、化学肝は化学骨の内側面近くに、前方1、3では外側近くに位置している。これは下肢想動脈、下肢相乗脈、下肢相神経を含んでおり、その枝がそれぞれの歯に向かう。 下あ枝の下べりは厚く、直線的で、化学体の下べりと連続している。連結部公園は、化学核といい、その内側面、外側面ともに、流線や、車窓流線で著しく、黄筋や内側翼突筋が停止する。茎と化学人体は、両筋肉の間で、化学核につく。前縁は、髪型が薄く、下方が厚くなっており、 車線で連続している。公園は厚く滑らかで丸まっており、直線が覆っている。上縁は薄く二つの突起を持っている。前方の筋突起と後方の関節突起であり、間にある深い凹面は化学切れンという。筋突起は薄く左右に平らな三角形で形や大きさは異なっている。筋突起の前縁は突面で、 下あご枝の前縁と連続している。後縁は凹面で化学キレコンの前縁を作る。側面は滑らかで側頭筋や後筋が停止する。内側面は側頭筋が停止し、流線が頂点近くから一番後方にある大球種の内側へ全下方へ走る。この流線と前縁との間に三角形の溝があり、これを薄子三角といい。 その上部は側頭筋が停止し、下部は胸筋の一部の騎士となる。関節突起は筋突起より厚く、二つの部分からなる。下顎頭とそれを支える、下顎首である。下顎頭は顎関節の関節円盤と関節面を示す。筋突起側面の末端では顎関節の外側人体がつく小さな結節がある。 下あご首は筋突起後部では平らであるが、全部並びに側面では下に行くに従い流線が強くなる。後面は突面となっており、前面は凹面となっており、これを翼突筋化と言い,い、外側翼突筋が停止する。化学キレコンは半月状の陥没で抗筋動脈や抗筋神経が通る。ありがとうございます。